こんばんは、バンビです。ちょっと左足を怪我しまして、なんか話がまとまるかどうか。今日のテーマは、竹内幸三さんということで、実はうちの父親はもう亡くなったんですけど、戦争に行きまして、召集令状で、外地、ラバウの激戦地に行って無事に帰ってきたんですけれども、その時に、1年ぐらい帰れなくて、家に帰ったら母親がもうすでに自分のお位牌があったということで、そして非常に父親は寡黙な人だったんですけど、若い時の話を聞くと、ユーモアに富んでて面白い人だったらしいんです。ところが戦争に行って帰ってきてから、私は父親の戦争の話はそれこそ面白い話しか聞いたことがありません。蛇を食べたとか、トカゲを食べたとか、あともう物資がなかったんで、車のブレーキのところなんかオイルがなくて石鹸水を入れたとか、それ以外のことに関しては死ぬまで何も話しませんでした。激戦地なので多分人を殺したんだと思いますけれど、母親にも私にもとうとうその件に関しては何一つ言わず墓まで持ってってしまいました。戦争は人間を変えます。本当に父親は多分性格が変わってしまっただろうと今思えば非常にもっとやりたかったこともあっただろうし、違う人生が歩めたんではないかと思います。それでそういった父を持ちながら、私は世の中がなんでこんなに不公平なんだろうと小学校の時からずっと考えて、いろんな本のように精神世界の方へと進んでいって今話しているんです。世の中は決して不公平じゃないんです。自分が思った現実が今ここにあるっていうことを、思って考えてほしいと思います。そんなはずはないと思うでしょう。例えば今世界は紛争もあります。一日仕事してても嫌なやつに会うし、いろんな格差もあるし理不尽なこともたくさんあると思いますけれど、その醜さ自分を探った時に一人が二人になった時にもうパワーゲームが始まるんです。嫌なやつもいるし憎いやつもいるし、そこに醜い自分がいるということが現実に現れているということに気がついてほしいんです。それが決して悪いことじゃないんです。自分の中に生きていくってことは食べていかなきゃいけないし、競争もしなきゃいけないし、醜い自分があって当たり前なんです。それに気がついてほしいんです。例えば人と比較します。優越感に浸りたいと思います。そういう自分がいるということを認めた時から比較しないようにしようとか、人に優しくしようとかいう気持ちが生まれるんです。生きていく上でこの3次元の肉体を持ってると絶対醜くなっちゃって当たり前なんだっていうことを認めてほしいんです。その代わり優しい自分も人を助けたい自分も美しい自分もいるという両方があるということを認めたときに、それが分かったときに少しずつ人の意識の進化っていうことが起きます。今現実に本当に起きていることっていうのは自分の心の内を反映しているということで周りを見ていくと本当の自分というものをどんどん探って見えたときに現実がはっきりと変わります。少しずつですが本当に変わっていきます。そしていろんな訳し方があるんですけれども、般若心経の中で色即是空、空即是色という言葉があるんですけど、それの訳の一つの中で色というのが現実で空というのを心として訳したときに、この現実はこれすなわち心の状態であり、心の状態すなわちこれが現実であるっていう訳があるんですが、私はそれが一番当たってると思うんです。今自分が生きている現実というもの、周りを見たとき、憎しみも優しさも両方あって当たり前であり、欠点を変えることなく今の一瞬一瞬が 100% 完璧だということを認め、本当の自分自身のいろんな部分を認めて許して愛したときに、
人を許して愛することができます。もともと宇宙というのは一つのエネルギー体です。その中の大きな天の川銀河の下の方に太陽系という惑星、私たちがいる3番目の地球という星があります。人間も星も宇宙も全て一つのエネルギー体です。つながってるんです。それがこうして人間として個として肌があるから分離してるように思ってるんですけど、全てが一つのエネルギー体の中でつながってるってことを思い出したときに、例えば今変革の時です。大きな宇宙の天の川銀河の一周の最後の終わりが2012年と言われているんです。そして地球の再生運動も同じく一周します。その最後のワンサイクルの終わりなんです。だから太陽系に変化が起きて、太陽に変化が起きて、地球も温暖化とかいろんな変革、地震も自然現象も起きます。ところがその大難を小難にするためには人間の意識というものが大事です。怒りというものは自信に結びついていきます。そこで常に重要な穏やかな心を一人一人が持ったときに少しずつ世界が変わると思います。なぜなら本当に元はビッグバンは一つのものが爆発して広がったと考えたら全てがつながっていると思うんです。本当に私は戦争に行った父が性格が変わってしまったということが後になって分かって、どれくらい戦争というものが人を変えるか、戦争に今いい戦争と悪い戦争というような宗教的なものとかっていう意味付けをしようとする人もいますが、戦争にいいも悪いもありません。人が変わります。だけどその戦争がなぜ起きるのか、人間関係の中で競争があったり戦いがある心が一人一人にあればどこかで戦争が起きます。そして戦争は反対ですが、私尊敬するマザー・テレサが昔言った言葉があるんです。私を戦争反対の集会に呼ばないでほしい。平和活動の集会に呼んでください。なぜなら戦争反対というものは反対という否定的な意味で敵を作ってしまう。だからそうではなくて平和活動という道で私はポジティブな形で平和のために活動したいと。私はその言葉は本当に正しいと思います。そういった方向で自分の心をいかに穏やかに、醜い自分もいますがそれを許しながら前に進んで、いつか必ず2012年は調和の世界に入ると言われています。決してこの世の終末ではありません。そういった世界がいつか来ることを信じて、こうやって、今日もお話しさせていただきました。ちょっとつかないお話ですがありがとうございました。ありがとうございました。